とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日は古代狩りを周回したいと思います。今、金がね、2041個。ちょっと少ないよね。これじゃあ、煙茶の厳選ができません。なので、金を集めつつ、ピンクスコーンドレルだね、今日は。ピンクスコーンドレルを、ちょっと厳選していきたいと思います。はい。まあ、いつものごとく、サブアカで、1体だけ出すようにしていきますね。で、俺、思ったんだけど、ここ、空いてるよね。エンチャントスミスの横。ここに、あれじゃない？ユニーク商人が来るんじゃないの？次のアップデートあたりでさ。うん、なんか不自然だもんね、ここだけ空いてて。はい。まあ、とりあえず、2時間ぐらい周回してみましょう。何個ぐらい出るかな？はい、それでは戻ってきました。あんまり出なかった。あんまり出てない。うん。このね、ピンクスコーンドレルのトリック冒険って、雲のね、ウィーバーから出るのよ。ウィーバー。あれが、結構出すアイテムが多くって、全然ね、出にくい。うん。これ、ピンクスコーンドレルはね、厳選しにくいな。で、あまりにも少なそうだったから、グリーンメナスも取ってます。いや、でもね、ピンクスコーンドレルなんだよね。やっぱり。うん、これのね、激怒のスキルが、かなりいい感じなので、取りたいよね。で、黄金で、当たり枠が、クールダウンショット。と、バーストボーストリング、あとなんだろうな、連鎖反応を、マルチショット。と、リフレッシュあたりか。あ、いや、リフレッシュはなくていいか。まあ、とりあえずそれぐらいかな。4つか。厳しそうですね。毒の力、ダメ。重力、ダメ。火属性ダメ。あ、まずはグリーンから見る。いやいや、いいか。そのまま行きましょう。重力。採掘者もまあいらないな。テンポセフトか。え、あり？あり？テンポセフトあり？実際今無限のやつ持ってんだよね。で、無限は、矢筒を使うとそんなに必要ないって分かったんで、無限よりはテンポセフトがマシか。まあ、確かに遅くなるから、ありっちゃありかもしんないね。まあ、一応取っとこう、一応。で、いや、速射もいらないね。いりません。弱体化か。3だったらいいかな。弱体化だったら、まあ、ダメージ減るよね。結構な敵にこれ当たるんで。でも3が欲しいな。3が欲しいね。うん。まあ、一応、取っといて、3が出なかったら、いや、ダメだ！ダメだ！うん。ここは妥協しちゃダメだ。やめときます。弱体化もありにしよう。で、アンチャンティングか。アンチャンティングが、稲妻の矢筒につくのか。いや、つかないな、多分。うん。つかないでしょ。やめときます。アーティファクトチャージ。うん。いや、でもグリーンメラスの方だもんね。確かにありではあるよね。敵が少なくなった時に、このロールチャージ、アーティファクトチャージがあると、ものすごい快適なのよね。だって、待って、下が、バーストボーストリング、クールダウンショット、で、アーティファクトチャージ。いいね。入れててもいいかもね。うん。で、それに、連鎖反応、マルチショット、そのあたりを入れれば、いいか。でも、グリーンメナスはいらない。ピンク、ヒューズショットはいらないよね。いらないよね。いらんよね。いらんね。で、グリーンメナス。やっぱグリーンメナスはいらないわ。うん。何が出たとしてもグリーンメナスはいらない。使えない。使えるっちゃ使えるけどね。やっぱ激怒が欲しい。
こっちが速射か。うん、速くなったところで、羽ぴょんではそんなに意味がなさそう。非属性、貫通。いや、もうないんじゃない？あとピンクは2つだ。ショックウェーブ、いりません。成長か。成長、まあ、こっちに弱体化3がついてる。ということはもう一個のピンクスコーンドレルにちょっと期待だな。ボーナス。どう？一緒？さっきのと。終わりです。終わり。いや、少ないなー。結局ね、テンポセフトと成長3があるんだけども、いや、成長は、あれだよね、矢筒には乗らないから、意味ないか。あ、いや、でも、乗る？森の矢筒には確か乗った気がするな。でも森と、あれは違うからね、稲妻は。え、乗らないよね。ちょっと待って、一回打ってみよう。あ、乗る？嘘？え、ダメージは？あ、待って、普通に打つと、39万ぐらいか。それが、成長で打つと、当たってない当たってない。どうだ、当たんねえな。ここら辺か。あ、うん、ダメージは変わんないや。矢筒のダメージは変わんない。うん。確かにでかくはなるんだけども、ダメージとしては一緒っぽいね。そうか。じゃあ、いらないかな。テンポセフトか。まあ、とりあえず取っておいて、で、また厳選していきましょうかね。いやー、出なかった。まあ、できれば、クールダウンショット、そしてバーストボーストリング、アーティファクトチャージ、ロールチャージもいいかもしんないね。と連鎖反応か。その辺でもうちょっと厳選しようと思います。今日はちょっとね、出ませんでした。はい。ということで、またやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。